はいどうもこんにちは、芸人ギルドです。いえーこんばんは、です、小池さんのせいでちょっと撮影遅れましたけど、すいません。はい、というわけで、はい、今回は嘘みたいになったな。テープフロム本当だよ。やってみるんですが、まあなんかね、だいぶ西澤くん、岩下、そしてニコラスさん、結構これやってるらしいんですけど。いや、全然やってないよ。え？全然やってない。全然やってない。ええー？あれ、タルコフのサムネとか使ってますけど、中でオセロやってます。ウソコフ。ウソコフです。ウソコフしてた。まあね、ちょっと今回は、ちょっとタルコフのなんか、ちょっと面白い部分をね、こう、皆さんに紹介する意味も込めて、このナイフ一本でちょっと入ってみて、いい武器、いいものをどれだけゲットできるか対決ということで。うん、はい。これどういうことなんですか、西澤君、ちょっとルールを説明してください。まあマップ入って、はい、脱出しなきゃいけないわけだけども、はいはいはい、その間にどんだけ物持って帰ってこれるか。まあ簡単に言うとね、うん、なんなら、あ、まあここ同士はさ一緒に湧くんだけど、あのスポーンが、はいはいはい、何も持ってないから倒しても今メリットないのよ。そうだね、全然倒していいと思うよ。どういうこと？いやだから例えば封じがなんかちょっと、あ、いいもの見つけたら、そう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 、いいもの見つけたら封じ倒しに行ってもいいと思う。なるほどね。だから結託して一人の例えばプレイヤーを倒しに行って奪ってもいいってことですね、物資を。最初はね、特にナイフしか持ってないから、うん、それやった方がいい説はある。まあ散らばっていくよりは、うん、でその人の武器を軸にまた次倒すのか、それともその人をそこで倒してしまうのかってことね、うん、むずいなあ。ただ小池、これまだお前フリーマーケット解放されてねえのか。はい、5レベルになってません。まあ店売りでいいんじゃないですか。あ、じゃあ店売り価格で勝負しよう。店売り価格、ありがとうございます。それは店売り価格。あと聞いた話によると、はい、マッチングが20分かかる可能性があるって聞いたんですけど、だから一回ここで解散です。はい、一回解散ここ、はい、じゃあ、あれ企画何でしたっけ。いっぱい持ち帰る、いっぱい持ち帰る。企画何でしたっけ。俺これですぐやられたらもうやだなー。コーディネート、あ、でもゲットレディーなんで、お、これ全員同じスタートっすよ。え、そういうのがあるんだ。急に始まるやつはなんか途中からスタートですでしょ。でもさ、そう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 、これ俺らスカブも倒せねえから、誰かがスカブ倒してくれるの待ちになんない最初。いや、そうね、死体走って死体生まれるの待ち。まあでもとりあえず稼げばいいんだろう、うん、とりあえず高いもん取ればいいんでしょ。まあちょっと高い、あれだよね、それを目指して死んだら0円でしょ。ってこれ誰ですか。いけるぞ。いや、これ全員もうそれぞれがそれぞれ。今生まれたとこに6人いなかった。え危ない、痛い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 。待って待って待って、来んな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 、これ誰これ誰これ誰、下がって下がって下がる下がる下がる、え、これ誰、お前こめかみに穴開いてる。ちょっと言わして待って、言わして待って、ちょっと見して見して、どうこの猿の惑星みたいになってんの。18分待った、頭打たれたんすから早く逃げましょう。あそこから出ないと俺わかんない道。弱音吐くんじゃねえ。ここどこだよ。うわー、終わった、流血した。あ、もうそれやばいね。あ、ここか。ちょっとここじゃねえわ、俺が出るところ。流血なんかしてるっつうの。元から。ナイフも、ナイフのみの人はちょっと殴らないようにしようね、マジで。ここじゃねえのよ。あれ違う、こっちじゃないな、多分。めちゃくちゃ敵いる。これ逃げよう。とりあえず出口に向かおう。すいません、出口どこなんですか。僕、それが分かってないんですけど。それはまぁちょっとやり込みを。ポーチに、ポーチに入れればいいんですよ。そこはやり込みだ。ポーチに入れたら全部持って帰れるんで。あ、あれね、死んでもいいポーチね。そうそうそう。死んだ、確実に死んだ。終わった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 誰だよ、お前顔切られてんじゃん。あー死んだわ、顔切られてんじゃんお前。ねえ、わかんないけど俺は出るよ、なんか勘で。端っこですよね、きっとね。端っこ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 。いや出てもいいけど、何も持ってなかったら0円よ。ナイフは売れますよね、だって。死と一緒それ。
ナイフも売れない。いや、ナイフは自分のだもん。それ、もともとの手持ちの。それダメよ。あ、ファッキッ。やば、足折れて頭から血出てる。終わってる。いや地獄だ。よっしゃ。脱出エリック、脱出エリック。マジ？なんか取りました？取った。おぉ！ちょっと、先に言っていいですか？ちょっと、フージー。やった、いけた。どこだろう？いや、西田もリタイアよ。はい。え、なにこの人？変な人いる。見つかったから終わりました。僕ちなみに、死にました。ですが、お。あ、まさかポーチに。インポーチ。お。3アイテム。あら。ん？うわうわうわ、撃ってる人いる。ちょっと、みんな盛り上がるのやめて、俺まだ出口わかんなくて一生迷ってんだから。なんか、物取りました？焦りました？いや、わかんないよ。漁ったは漁ったけど。物さえあれば。だから。物をポーチに入れないんだろ。そうそう、ポーチに入れて死んでも、ポーチの物持って帰れるから。で、ナイフは多分人によって値段変わるんで、ちょっとナイフは入れないようにしましょう。ナイフはダメよ、ナイフはダメ。あじゃあ撃たれてますけど、あ終わっちゃった。うわあ、20分待ってこれだ。おばさんがゲームやって終わっちゃったわ。やだな、もうやだわ、これも。あ、もうやだ、これもやだわ、もう。はい、じゃあちょっと、はい、ニコラスさんと岩下の店売り価格。いや、小池さんもアイテム、あ、ポーチ入れたんですね。さあ、トレーニング。したら、プラッパーってやあの左上のやつに売った時の値段にしようか。うん、はいはいはい。まあ、売れるね。プラッパーは何でも売れるんでしたっけ？何でも基本。お、まあ、たまに売れないものあるけど。基本売れる。これ全部売れますわ、全部売れますわ。え、ポーチ以外にポケットにも入れてたんだけどいい。あ、いい、それはニコラスさんが。そうだね。いや、その、持ち帰ってるならもう何でもありってことですね。ナイフ以外ね。うん。このセールっていうやつですね。あ、そう、セルです、セル。セルね。え、待って、これはか、俺、これミスしたことあるから怖いんだよな。まず、ポーチから。真ん中に持ってくだけ。ポーチから出して。なるほど、OK です、OK です。ありがとうございます。で、この、おじさん、プラッパーね。セル。そう、プラッパーのセル。で、トリッピーに、こうやって。はい。で、はい、わかりました。金額、合計金額ね。ニコラスさんから、はい、出ました。ちなみに自信ある人います？俺自信あります。いや俺もね結構自信ある。これ自信あります。本当か？いや俺マジである。結構いいもんだと思ってる。じゃあ俺から行きましょうか。後輩順に行こう。あ、いいですよ、はい、僕アイテム3つ。すごっ。3つ？ほら、5ミリ弾、うん、おで、あと、クレヨンみたいなやつ。クレヨンみたいな弾。おおで、あとはマスキングテープ、マスリングテープ。うん、うわ、めっちゃ良さそう、それ。三つで。3491円。おー。まあ、それがすごいのか分かんないですけど。3491円。なるほどね、なるほど、ね。これが基本の点数になります。今年の。3900点。今年の第1回、ね。第1回の3491円が平均点、うん。はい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 。はい、じゃあ僕、小池さん行きましょうか。二つです。二つしか持って帰ってこれませんでした。あら、これは。ポーチの中にもね、もう何個かあったんですけど、やられちゃったんで、二つでした。で、そのうち一つが、マグプルって本当にある銃の会社のメーカーですね。マグプルの PRS、ストックです。フラットダークアースっていう色の、うん、ストック。ストック当たり外れあるからね。これが8851円。もう負けてるやん。もう負けてるやん。もう負けてるやん。で、もう一個もマグプルのストックです。で、どこ M870、あ、ショットガンだね、うん。ショットガンのストックですね。はい。なるほど。あ、フォレストストックって書いてあるからカバーのあれかな？ガチャンってやるところですからね。わかんないです。これが4318円。ええおお。
ニコラスさんの絵、これ。いや、もう、ニコラスさんの絵がもう負けてない。合計ちょうだい、合計。そうですよね。合計が、13,169 円です。いや、違う、もう、ニコラスさんのリアクション、負けてるやつのリアクションだって。いや、でも、わからないよ、わからないよ。わからないよ。ポーチ持ってますからね、ニコラスさんは。絶対負けるって。ちなみに、もう、ニコラスさん何個アイテム持って帰ってきたんですか？1,2,3,4,5,6,7,8。それはやばいよ。じゃあで、いくらですか、それで合計。1個ずつ言ってく。いやもう合計でいいんじゃないですか。あ、9,431。どっか行けよ。もういっぱい持って帰ってきたな。そこら辺のなんか瓦礫持って帰ってきたの。そう、次はですね、スカブ編ということで、スカブという、すでにその武器持ってる状態で行ってみて、こういいもの持ってこれるかどうか。ちなみにスカブはポーチないんで。なるほどね。もうだから死んだらもうゼロですよ。脱出しないとゼロです。でもうしかも最初に持ってる銃の値段で結構差出てくるから。ちょっと待ってください。僕の画面これ使われるかわかんないですけど、はい、僕の持ってる銃、なんかもうバネ見えちゃってるんですけど。あの、カットないやつね。はい、はい、はい。あ、僕マッチングしました。嘘、俺まだしてない。あ、俺マッチングした。あ、やべ、これ一緒かもな。ローディングルート入りました。うわ、あと俺の持ってる銃、これ高いんか、これ。俺もなんかこれもう。あ、俺もマッチングしたな。あ、マッチングした。バネ丸見えなんだけど。俺のやつ、いや、これだから、もともと持ってるアイテム運とかもあるんですけど。あるあるある。うん、それだと運だけの勝負になっちゃうんで、まあ、まあ、ほんとね、やっぱ持って帰りたいね。あ、まあ、俺はあっさりに。俺も来てた。俺は勝つんで。いや、もう銃声しとるじゃん。うわー、しかも一番遠くじゃないこれ、多分。うわ、最悪だ。一番遠いところで湧いちゃった。嫌なんだよな、ここ。いや、一番遠くじゃねえか。いや、結構遠いね、確か。誰か撃ってる人います今。今超銃声聞こえてるんですけど。うわぁ、頑張れよみんな。みんな頑張れよ。あれ、いいもん持って帰ってこいよみんな。あと13分あるからゆっくり行こう。出口だと思ったら出口じゃなかった。さあ、一体芸人ギルドメンバー誰が一番豪華な相手にベッドするのか分からないですけども、みんな左に気をつけろ。左気をつけろ。なんで死んだ人はちょっともう黙ってましょうか。邪魔なんで。かわいそう。邪魔なんでね。何取れたか。人との関わり嫌い。もしかして邪魔なんでね。グループ活動向いてなくないこの人。あれ、あ、大丈夫か。いやー、これあさりてーな。あ、こうゲートだ。あ、出口見つけた。出口見つけるのが強いな。でも正直もう出れるんだけど、ここで出たらつまんないよねって話。小池はやられました。なるほど。あとはタルコフ。キルした人の名前出ますよね。出るよ。芸人ギルドのメンバーじゃなかったです、すいません。あ、出るんだけど、はい、スカブの時は名前変わっちゃう。あ、じゃあそうだったかもな。ちなみに今芸人ギルドメンバーの中に扉入った人います？いや、俺入ってないですよ。ああ、じゃあ違う人か。これ富士山のやつかな。いや、ちょっと頑張ちになっちゃうな、これ。
魂が終わったなよ、魂。やめろ頼む、逃げるしくれ今頼む呼吸してね。言われてたもん、西田もびっくりしなかったから。いや、俺おっぶねー。いやでも言わせたもん、西さんもびっくりしなかったから。いや俺おっぶねー。来た、俺もうこれ出ます。やばい、これは勝ったぞ。ないけど負けたくねえ、そんないいもん。よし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 、出ました。ナイス。持て、俺の体。耐えろ。出ました。おお、よし。よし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 。今のところ出る率 100% ね。あ、出る率 100% ね。え、いいね。岩下と水はどっちだったんだ、俺を殺したやつ。いや、俺やってないっす。どっちも違うか。いや、俺もわかんないっすね。俺、出口で出待ちしてて、来たやつ撃ったんだけど、一番弱い、あの変な、ちっちゃいショットね。多分、俺らじゃん、どっちでもないんじゃないですかね。どっちもないか。クソラッシュしてきた。これは勝った。これ勝った。これは勝った。いや、俺もね、勝ったよ。ちょっと待って、これ俺もう、ちょっと入れるとこねえから。え、俺だってもう、富気づける、もうそれで。あの長者、東京に家借りれますよ。うわ、やば。なるほど。だいぶ借りれんじゃん、それは。だいぶ借りれるってなんだよ。だいぶ借りれるじゃん。だいぶ借りれるって何？富士さん。働かしてるちゃんと頭。いや確かに。だいぶ借りれるってなんですか。だいぶ借りれるって何？だいぶ借りれる。東京の家借りれるぐらい。あ、期間的な問題？チームで借りる、チームで。チームで借りる？ゲハ？チームで借りれるよ。ちょっと待って、俺もう入んねえ、これ。え、てか、売れないもんまであるな。それは運悪かったってことなんだよね。え、そうなの？そうなの？それはそうでしょ。それはそうよ。そうなの？それはそうですよね、富士さんね。甘いんだよ。ほんとだよ。厳しい。ハードコアだぞ、このゲーム。ちょっと待って、俺これ、どうしよう。一番し、最初に死んだのよ。ハードコアだぞ。偉そうだな。おい、ドア開けたら待ち伏せしてるやつにショットガンで殺されたやつもいるんだぞ。それニコラスさんじゃない？いや俺じゃない。あ、ニコラスさんじゃないんだ。あ、じゃああれか、芸人ギルド同士のやり合いはなかったわけですね。どうだろうな、ちょっと視点見ないとわかんないね、こればっかりは。でもやられたって言った時に、うん、やったってなって、うん、やったっていうあれがないってことは、うわこれいいリグ拾ったのに、リグこいつ買い取ってねえよ。いやでもこれ負ける気しないな、マジで。もう、ね、値段出た。俺も総額出してます。 あれっすよ、プラッパー以外はダメっすよ。オッケーオッケーオッケー。プラッパーに売れないもんはなしっすよね。オッケーオッケーオッケー。いや俺もね、結構売れないもんあるわ多分。待ってね、ちょ俺これ計算機つかないと。え、計算機、うん、あ入らない。え、マジ、ちょ待って、電卓使う。入らないで、めっちゃ。アニメ、アニメ。入らない、嘘だろ。ちょ、ちょ、待ってね。ちょ、待ってね。ちょ、待ってね。だろ？で、さっきもだけど、はい。俺がやっぱ一番少ないのに一番金額多かったじゃん。はいはいはい。あ、確かに。うわ。そうだろ？確かに。物の数じゃねえから。しかも、一発のデカさや。今回、うん。最初のアイテムがかなり良かったです。うおー、なるほど。お二人の一番高いアイテムだけ。うわ、めっちゃいいことやるじゃん。ああ、オッケーオッケーオッケー。めちゃくちゃいいことやるじゃん。ちょっと待ってね、それは俺まだね、まだね、出てないのよ。めっちゃいいこと、合コンとかうまいんだろうな。なんだそれ。合コンとかうまいんだろうな。システムを作るの、ね、システム作んだよな。口説きシステムね。なんかその、自動で仲良くなるみたいなシステム作るのうめんだよな。うん、気づいた、ね、さりげなくね。さりげなくやってんだよな。
これの値段で多分合計で出る。はい、出ました。合計金額。はい。はい。さあ、まず、一番単価の高い、この一つずつ教えてください。はい、じゃあ、岩下さん。俺自信あるで、これ。いや、僕も自信あるで、どうぞ。おぉ、じゃあ、リサの一番高いのが、はい。41,165円。あー、なるほど。41,160円。なるほど、なるほど。だいぶいい。はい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 。これは、小池は、うわーって言ってたけど。小池あ、小池じゃねえや。言いましたね。わーってなって今。いや、言ってたよ。高いじゃん、だって。これさっき頑張って13,000円ですよ。確かに。それの3倍って考えたらめちゃくちゃ高い。まあ、僕は、はいはいはい。まあ、33,275円。あー、数も少ないし、やばいんじゃない？ねえ、もうすでにそこで負けちゃってる。一回じゃあ、自信つけるために一番安いの言ってきます。あ、一番安いの、ね、自信つけるために、自信つけるために、そうだね、うん、そうだね、どういうこと、自信つけるために一番安いのください。いや、もうちょっと売っちゃったけど、はい、多分一番安いのは、はい、多分あ、でも1107円とか多分。なるほどね、なるほどね。負けました。負けました。一番安いのはいくら？一番安いのは、827円です。827円。いや、ごめん、俺、もうちょっと売っちゃったから。あ、なるほど。それぐらいのあったかもしれない。なるほど、なるほど。でも、合計金額はもう出してる。なるほど。じゃあ、言わしたからちょうだい、じゃあ。そうっすね。95,458円。おー、でも。いや、結構持って帰ったよ。結構、12兆持って帰ってきてるから。ね、あとさっき一番でかいって言ったのがベストね。これクラス4のベスト。え、めっちゃいいじゃん。33,270円。結構首まで守って。売れる？売れた？売れましたよ。売れましたっていうか、その、売れるところに値段出てるし。うん、あ、そっか、あ、ごめん、俺ベスト入れてなかった。うん、もう やめようぜ。なんだよ、この嫌なやり方。なんだよ、この嫌なやり方よ。ごめんごめん。なんだよ、この嫌。やっぱ売れねえわ。いや、その、ベストの種類にもよるんじゃないですか。あ、売れるやつと売れないやつね。うん、あ、俺持って帰ったら売れないわ。あー、なるほど。あ、よかったよかった。はい、嫌なやつになるとか。あ、できるかもね。嫌なやつになるとかでしょ。83,840円。嘘だろ！買ったじゃん！え？すごっ！岩下買ったんかい。え？なんで？いや、俺ね、ベストが売れてないのよ。はいはいはい。ベストってか、直帰。え、それ4万は何？4万は、なんか、ブックっていう、本。え？あー、なんかだから、教授が書いてみんなに買わせるやつか。とりあえず、大学とかのやつじゃない、うん、それ。たっけえけど。金儲けするやつやね。書くて誰も買わないから生徒に買わせるやつでしょ？毎年六方全書。いやー、10ね、俺拾えなかったのよ。これだから、その33,000円のベストと、17,000円のまずスナイパー。これもともと持ってたやつですね。おー、で、あと、死体からかっぱらった PP91 が、これが12,590円。で、ピストルが8,810円。いや、お見事。と、あと、ドッグタグが8,500円しました。すごい。しかも、そんなすんだ。26レベルの人からドッグタグパクってきました。あー、でも有名人のやつだ。そうですね。うん。いや、まさか勝てるとは思わなかったな。そう、いやー、俺ねー。切ってね、銃とか取ってこれなかったんだよな。チキンレースだよ。高いものあったけど、他はそんなに高くない。うん、そんな高くなかった。なるほどね。いや、って考えたら、これはもう逆転ですよ。ありがとうございます。それすごいね。うん。いや、こんなパッとやって10万円近く稼げるもんだね。いや、ほんとですね。いや、確かに。10分以内ぐらいで。だってこれでめちゃくちゃいい銃買えますからね、1本。そうなんだよね。え？あ、マジっすか？いや、10万とかで買えますよ。うん、買える買える。すごいな、それは。まあでも、その今やりとりの中で、3人、40分ぐらい無駄になった男がいるってのだけ、まあ、分かっていただければね、見てる方に。っていう話ですかね。今日は。開幕2連続しね。はい。開幕2連続しがあります。